どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。さあ、このガズレレ YouTube チャンネルはどんな方でもこのちっちゃいウクレレでどんどん楽しく音楽できるようになりますよということで、レッスン動画日々公開しております。今日も始めていこうと思うんですけど、今日に限っては中級者以上の方がめちゃくちゃ役に立って大活用できて便利で、しかもウクレレのめちゃくちゃいいコードを抑えるトレーニングにもなってで、自分の音感も高まるという夢のようなですね、裏技をご紹介したいと思います。裏技からですね、もう表技に変えてもいいんじゃないかなというぐらいのことなんですけど、今日は何をね、皆さんにご紹介したいかと言いますとですね、これです。ドン！指カポ！指カポのやり方を皆さんにシェアしたいと思います。指カポってなんだそれ？思うかもしれません。この指カポっていうので、まずカポタストっていうのがあるんですよ。このカポタスト。皆さん知ってますか？カポタストっていうのはね、こういうやつです。なんじゃこりゃ。知らない人もいるかもしれないですね、これ。なんか洗濯バサミみたいな。で、こういう違うちょっとね、こうビーズがついたちょっと違う感じのやつもあるんですけど、これカポタストってみんな同じなんですけど、ちょっとこの銀色のがわかりやすいんで、これでちょっと説明すると、ウクレレってね、こういう風にあるじゃないですか。あ、ちょっと順番をちょっと間違えたけど、あ、私もウクレレやってみたいなという方、めちゃくちゃすぐ始められますんで、始めましょう。概要欄に楽しくウクレレができるガズレレのやり方の URL 貼っとくんで、ぜひここから始めてやってみてください。今日は中級以上ですからね、ちょっとマニアックな話になりますけど、面白い話なんで お付き合いください。はい、これウクレレ見てください。皆さんご存知の有名な今日コード、C。どこですか？デレデレデレ、ここですね。C ってここ押さえます。はい。で、C でこうやって弾くんですけど、弾いてみましょうか。はい。これで、例えば歌うんですけど、例えば C というコードで、じゃあ、踊るポンポコレだとすると、なんでもかんでもと歌が始まっていきます。だけど、歌いづらいな、ちょっと私ね、低すぎるわ、とか、高すぎて歌えないという方、本当はですね、コードを変えると、今例えば G というコードですけど、なんでもかんでもみんなというふうな感じで、そのキーっていうのがあるんですよ、音楽にはね。で、ガズレレでは、めちゃくちゃみんなに弾きやすいように C とか Am とかいうふうに、固定してるね、コードだと、ウクレレではすごい便利だよってことなんですけど、なかなかこの声が合わないっていう声が、やっぱりニーズがあるんですけど、その時に便利なのがこのカポタストなんです。これどういう役割をするかというと、まあ、もう一回戻るんですけど、C ってこう押さえてますよね。そしたら、例えばこれが2つぐらい上がったら私歌いやすいのにな、要は、二段キーが上がったらいいのになと、カラオケボックスでちょっと二つぐらい上げてよっていうあれですね。それをやるにはどうしたらいいかって言ったら、一番簡単な方法としては、これ、この白いところが一個二個ずれてきて、で、ここを押さえたら C になるじゃないですか。ここの C の形のまんま、ただ単に音程が二個上がるわけですよ。だって音ってさ、こっちに来るほど高くなるわけだから、全体がこっちに二個ずれて、で、ここを、ここにじゃあ2個ずらしたい人は、ここにこの洗濯バサミみたいなこのカポタストを2番目にこうやって挟む。はい。そうすると、ね、ここが、ここの役割を果たして C だとすると、ここから1、2、3個目なんで、ここを押さえると、ちょっとキーが上がってるんですよ。わかります？言ってる意味。はい。この、ここの白いところを、元にして考えると、ここから1、2、3つ目が C だとすると、今度ここに挟むと、1音って言いますけどね、この専門用語で。1個、キーが上がったわけですね。この1個分っていうか、で、こっから1、2、3個分で、これ C を押さえると、ね、これが2個上がった C の押さえる形です。普通の C は、ほら、ちょっと音程違うでしょ。そうすると、普通の C で始めると、なんでもかんでもみんなって始まっていくのに対して、2フレットに始めて、こっから1、2、3ってこれでやると、なんでもかんでもちょっとだから歌いやすくなる人もいるかもしれない。これは、これはね、自分が好きなところにはめていいんですよ。例えば5フレットにはめましょう。そしたら今度はこれを、5フレットにあるこの棒をここだと思うわけだから、ここから1、2、3個目。ここが C という形になる。なんでもかんでもか、そうそうそう。こうやってキーってどんどん変えられるっていうことが、これがこのカポタストの便利な、やつなんですけど、これに関してめちゃくちゃ詳しく説明している動画もあるんで、ちょっと概要欄に貼っておきますけど、今日はこのカポをですね、使わずに、これをやってしまおうという、そういうね、ビジョンを皆さんにちょっと共有させていただきたいと思います。これはね、どういうところからこの動画今日撮るということになったかと言いますと、これやってんですよね。ガズレレ大学。毎週2回、ガズレレ、YouTube の中のメンバーシッププログラムというやつがあって、パソコンとか、で見てる方は、この、画面の下にメンバーになるというボタンがあると思うんですが、そこから入れるやつで、毎月590円で週2回のライブ配信による、
濃厚ウクレレレッスン講義です。大学ですからね。そこでもうね、今150人ぐらいの方がね、参加してくださってて、いろんな質問に答えながらやってるんですけど、その中でね、これで出てきた、題材でございまして、ガズさんって、いろんな曲を YouTube で取り上げる中で、いろんなキーの曲を、パッとこう、キーを、皆さんに分かりやすい C から始まれるようにするときに、よくやってたんですよね。それを何気なく言ったら、みんなが、そんなことできるんだってことで、あ、これは動画にしようということで今日取り組んでおります。じゃあ、さっきと同じようなことをしようと思います。二つ目に仮にね、このカポタストをはめてみようかなと思ったとするじゃないですか。ね。そうしたら、さっきみたいにはめると、ここにこうやってはめて、ここだったでしょ？これが、これ正確には D っていうコードネームになるんですけど、C の形のまんま2個上がったっていうふうにさっきも説明しました。これをですね、自分の指で押さえちゃうんですよ。つまり、このカポの、このカポタストも自分でやるわけ。いいですか？外します。外して、2フレットで全部押さえちゃうんですよね。ほんで、C ここじゃないですか。ほら、カポタストをはめてるのと同じ役割を今果たしてます。そうすると、いけたでしょ？はい。これで、皆さんちょっと曲1曲弾いてみませんかということです。今は2フレットでやりましたけど、5フレットでもいいですよ。どこでもいいの？ 3 フレットでも、4フレットでも、7フレットでも。はい。とにかく、このカポタスト、この普段ここに挟んで、自分が、出したいキーのところに、このカポタストのこの棒のところの役目を自分の人差し指でやってしまうというのが今回の動画です。ちょっとね、まぁ、ちょっとわかりやすいように今日はじゃあ3フレットぐらいでやってみようか。じゃあ3フレットこう全部押さえ、これ制覇って、制覇とかバレエとか言いますけどね。これのやり方はまず知らないといけないんですけど、これはですね、以前めちゃくちゃ詳しく解説している動画があるんですけど、A シャープというコード。覚えてますか？ A シャープってこれですけど、ね、押さえる場所、こことこことこことここで、これ押さえづらいコードだよってガゼレでよく出てくるんですけど、その時にこうやって押さえてちょいちょいってやるのが調子いいという話で、これ A シャープを押さえる、わかりやすい動画の中で、この制覇バレエのことすごい詳しく解説してるんで、概要欄にね、A シャープのコードの覚え方っていうところに制覇のね、やつあるんで、ぜひ今一度見ておいてください。で、まあ、じゃあ今日は3フレットでやるってことにするんで、C を押さえます。C。じゃあね、3フレットを制覇するでしょ。そしたら、小指で、はい。ここですよ。だから、ね。1個、2個、3個目になるわけだから。ここ押さえといて。1個、2個、3個目ね。意味わかりますか？はい。こういうことですよ。これが C。という形の3番目の、指で押さえたってことになります。そうすると、なんでもかんでもってこんな感じになります、ね。はい。じゃあ、Am はどうかというと、はい。当然ながら、ここになりますよね。わかります？だってこれがここだと思うわけだから。こうしたらこうでしょ？だから1個空いて4弦だから、3フレット押さえたらここ1個空いて4弦。これが Am ですね。でも、正確には Am っていうコードネームじゃないですよ。ただ、3つ上がった Am っていう風にウクレレならではの考え方ができるということです。はい。これが Am です。ね。じゃあ F はどうかというと、これはもう皆さんご存知のように、こことここですよね。はい。わかる？意味。ね。これが白いとこ役目。ね。次、G7 難しそうですけど見てください。同じなんですよ、G7。こことここと今度小指が登場します。それで、これちょっとここ3フレット全部押さえたまま、この1弦の、ここなんて押さえられないと思うでしょう。ここが皆さん、すごい重要なポイントがあります。なぜかというと、この G7 の時に限っては、ここの4弦のところは人差し指だけでいいんですよ。なぜなら、他のところは全部、こう、押さえている、いるんですね。もう。だから、こっち側は関係ない。わかるかな？言ってること。ここと、ここ押さえてるわけじゃないですか。だから、ここと、ここはまあ、今人差し指で押さえてるんですけど、ここと、ここを押さえてるときに、ここを押さえても意味ないわけですよね。だから、さっきまでずっとこの人差し指で3フレット押さえたけど、G7 の場合は、こことここを押さえるわけだから、ここも押さえてるんで、ここはいらないわけでしょ。だから、G7 の時だけは人差し指も浮かせていいんですよ。わかりますかね？で、もう一回最初から。C は人差し指でビチッと全部押さえて、はい、ここ押さえるでしょ。Am はここですよね。で、F はこのままここですよね。ここまでは C と Am と F は人差し指はもうビチッと全部ここを制覇して、全部押さえとかなきゃいけないんだけど、G7 の時だけは、ここで、ここを押さえているから、上は4弦をここだけでいい。だから離していいってことです。ここ立てていいの。と、ここだけで見ると C でしょ ?Am、F、G7、角度をつけて G7 でこれでいいわけですよね。どうですか皆
やっぱ G7 が一番キーポイントになりますね。これを G7 の時だけは、こうしていいんだからね。そう、それが分かると結構大丈夫だと思います。じゃあちなみにこれ3フレットで今は分かりやすくやったんですけど、5フレットでもできますからね。今度はじゃあこれがね、5フレットで押さえた形の C の形ってことになるんですけど、コードネームで言うとこれ F になるんですよ、本当はね。だけどややこしいんで、5フレットで押さえた C って考えた方がいいです。そうすると、まあ同じですよね。はい、2つ開けて1弦のここを押さえる。Am、F を言って、また G7 はこうですね。はい。こんな風に自分が歌いたかったいところでできるという夢のような、ことになっております。じゃあ、例えばガズレレソングでやってみると、普通の C でやりますよ。そうすると、どこまでもってなります。じゃあ、2フレットで同じようにこうやってみましょう。2フレットね。そうすると、どこまでもとなります。じゃあ、今度5フレットでやると、どこまでもこんな感じです。じゃあ7フレットでもどこまでもというように自分が歌いやすいところにこのカポタストがなくってもできます。そしてこれまず便利な機能じゃないですか。で、今日はね、せっかくなんでガズレレ必須コード全部今から、じゃあ分かりやすい見やすいように3フレットでやりましょう。いや、紹介していこうと思います。まず C と Am と F と G7 は今やりました。大丈夫ですよね。そしたら次はね、何でしょうか。 Dm にしましょう。 Dm も同じ、まあこうですね。この場合に至っては1弦でこうやって押さえちゃってもいいんですけど、まあまあこれは押さえやすいと思います。 F 押さえといて小指で今度ここになるわけだから、ちょっと指の形が変わります。 Dm OK。3フレット全部押さえといて、まあ、3フレットじゃなくて自分が押さえたいとこ押さえといて、F 押さえてから小指でここですね。はい、これが Dm。 じゃあ D7 は、ガズの場合はこうですね。こうでもいいですよ。でもこっちの方がいいかな。ここ押さえといて、D7、あれ ?D7 だよね。そうそうそう。ここの Am のとこと、ここの小指。はい。ここはビチッと押さえておかないとですね。はい、D7 でしょ。で、あとは、なんだっけな。次は G7 いったから E7 か。E7 もこう、こう、こうで、こう、ここですね。ここ。ここも実際はここしかね、3フレット押さえてないんだけど、まあ一応ここもビチッと押さえておいてもやりやすいと思います。はい。こんな感じですね。はい。これが E7。3フレット押さえた時に E7。もちろん Em7 はこことここですね。小指を使います。もうどうしてもこれ人差し指、ここ1本いつもの指使って取られちゃってるから、Em7 これになりますからね。はい。で、もちろん C7、A7 ということになります。この考え方、わかった?この白い棒が移動してきたと考え、この白い棒を自分の指で代役に置き換えるということですよ。で、今も言ったように、このカポタスト、まあすごい便利なんですけど、これをね、また持っていくの忘れたりですね、なんかいろいろそういうこともあるんです。あと、カポタストをはめると、すごいコード押さえづらくなるんですね。こういう突起物が出てたりとかね、なんか指に当たったりするのがあるんで、これをマスターするとまずいいかなと。その、例えば自分が歌いやすいキーで合わせられる可能性がすごくドンと上がったりとかします。あとは、なんか大好きな曲をパッと CD とかに合わせるときに、ここで、簡易的にね、このコードを合わせられることができるということもできます。そしてね、あとね、これ隠れたですね、すごい、トレーニングになるのは、このバレエと制覇、これの練習になるんですよ。これをちょっと慣れた後やると、今まで大変だった A シャープというコードとか、結構、慣れですから、これでできるようになると思います。A シャープっていうのはこのね、ここの、ちょっと初心者さんね、突っかかっちゃうコード。はい。こういう制覇とバレエが怖くなくなるという練習にもなりますよということでございます。そしてここね、ちょっと一個最初に言っとくと、ロックフォームの人はちょっとこの制覇バレエはなかなか難しいんで、ここだけはクラシックフォームにしといてください。ロックフォームっていうのは何かというと、例えば C を押さえるときに、この親指が結構出てる人ですね。上、ここ。F とか G7 握っちゃうタイプの人は、制覇どうしてもできないんで、クラシックフォームっていうのはこういうことですよ。親指を後ろに行って、指がこう、なんつうのかな、立ってるっていうかね、ここにすごいスペースがあるのをクラシックフォームとガズは呼んでおりますが、じゃないとこの制覇ってバレエってできないんですね。ここにスペースがないと。握ってるとね、制覇できないんですよ。はい。ここだけはちょっとね、補足させていただきます。そしてあとね、このね、制覇しながらコードが動かせるようになると、またもう一個ですね、凄まじくいいお土産が、ついてきます。何かというと、そのカッティングの練習に実はなるんですね。ちょっとね、見てもらいたいんですけど、C こうやって押さえてるでしょ。で、C をカッティングするときって、ちょっと浮かすだけで、音止まるんですよ。わかります?ちょっとね、微妙に動いてるの見える?
ね。だけどこの普通の C でやるとこれ止めるの。止めてやんなきゃいけない。開放弦だからね。だけどこういうふうに例えば3フレットでやるとって浮かすだけでカッティングできるわけでしょ。これがすごくカッティングの練習になります。じゃあ C でちょっとカッティングの練習してみると、とかね、これ開放弦でやるの結構大変ですよ。これバタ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 こっちで開放弦を止めなきゃいけないけど、こっちは浮かすだけで止まるから、キレがある。これでね、結構カッティングはね、練習になるかと思います。そのさっき紹介したガズレレ大学で、課題曲になってた曲がですね、工藤静香さんの嵐の、素顔、という曲だったんですけど、それにこういうフレーズがあるんですよ。じゃあ、コード進行やると F から、はい。これをですね、じゃあ3フレットでやると、こうなります。こっちの方がキレを出しやすい。はい。慣れてくるとこのぐらいここでこう、このペコペコペコ、これがカッティングになるわけです。開放弦でやった時はこうバタバタこの弦止めなきゃいけなかったけど、そういうですね、とてつもないでっかいおまけ付きというか、これはそのトレーニングにもすごくいいです。結構いいこと三昧じゃないですか、この指カポ。ちなみに指カポっていう言葉があるかとか知りません。私が今勝手につけたわけですけれども、この指カポをマスターするとですね、かなり可能性広がるんですけど、そのガズレレ大学で皆さんと検証した結果、なかなか頭にこびりついてる自分の C の押さえ方、F の押さえ方があるんで、慣れないんですらしいですよ。だから F もパッとこう形だけ見れば理解できるけど、普段 F ってこの指で押さえてるわけじゃ、人差し指で。これが、じゃあ変わってこういう風になるわけですね。こうやってやってるわけだろ、つまりは。C もこうでしょ ?F でしょ ?G7、Am でしょ一本ここに奪われてるわけだ、こう押さえるためにね。それを、こう一個の脳内革命をしないといけないんですよね。だから押さえてる感覚を、ちょっと一個ずらす感覚ですよ。G7 もこれですからね、この押さえたとこで言うと。はい。で、さっきも何回も言ったけど、G7 の時はこれ全部押さえなくてもいいからね、これが分かると結構ね、いろいろ、便利になると思います。そして、とはいえですね、このガズレレ必須コード10個は、今言ったように、この、一人指カポで再現可能だと思います。ただし、ここ疲れるよね。ずっとこう、はめてるから。ここをこうやって押さえると、ああ、気持ちがいいっていうマッサージになる。あんまりバカ力で押さえると、まああれかもしれないけど、あとね、ウクレレの弦高が高いとちょっとね、押さえるの力がいるんで大変です。この G ラボのウクレレだったら弦高すごい低いんでめちゃめちゃ押さえやすいですけどね。そこはちょっと自分のウクレレをちょっと見てみてくださいということなんですけど。まあこれを使うとですね、今言ったようにいいことばかりでございましてですね。例えば、ウクレレやったことないけど、歌が大好きな方がいた時に、例えばね、踊るポンポコだったら、なんでもかんでも、ちょっとなんか低いな、歌いづらいなってもしなったら、ちょっとじゃあ5フレットまでやって、それで、なんでもだったら、あ、これだったら歌いやすいっていうことになるかもしれません。そうしたらすごくいいセッションもできるし、で、コードもね、基本的にはこの今の押さえ方でいけると思います、ということでございますが、もちろんですね、そのガズレレ必須コード以外のですね、例えばそうだ、Fm とかどうなんだろう、Fm とかも難しいよね。Fm になるとちょっと急に難しくなるかもしれない。ちょっと制覇じゃなくて、こう、本当はね、ここ押さえといて、こことこことここじゃない？だから、こう行きたいけど、これ押さえづらいから結局それを分解して、やっぱりこういう風にちょっと違う、頭でまたもう一個違う思考をしなきゃいけないかもしれないんですけど、とにかく最初ガズレレ必須コードが、その自分の指カポ、使えるようにコントロールようになる。まずはだから踊るポンポコリンとかですね、乾杯だとか、4つのコード、レッドイットビーとか、そういうね、入門コード4つからこの自分が押さえたいところでコードを動かせる練習するとめちゃくちゃいいと思います。これかなりですね、思ったより便利に使えると思うし、他にもね、脳トレ要素にもなるし、あとはその制覇バレーの練習にもなるし、カッティングにも、の練習にもなると。はい。今まで難しいと思われてた制覇を使う A シャープのコードとかも簡単に弾けるように知らないうちになってるということでございます。はい、ぜひ皆さん、指カポ
マスターしてみてください。それではね、ちょっとご案内ですけど、この本が出版されます。2月15日に発売、ただいま大好評、予約受け付けております。そしてこの本の出版を記念して、渋谷のタワーレコードで無料イベント開催してます。これ渋谷のタワーレコードさんで予約いただくとですね、優先入場とかサインができる券とかもらえますんで、ぜひね、来てください。電話予約も渋谷タワーレコードさんできるということで、地方の方もね、遠方の方もその当日来てくれて受け渡しすれば、そのイベント優先参加できますね。この辺のことは概要欄に書いておくんで、ぜひチェックしておいてください。あと2023年はガゼレレ生誕10周年ということで、5月に東京、名古屋、大阪でイベント開催なんですけど、東京、大阪はソールドアウト、ありがとうございます。名古屋まだもう少しチケット、ご予約できるようですので、概要欄でぜひチェックしてみてください。そしてガズレレではですね、もう他にもいろいろやってるんですけど、このね、ガズピアノというのをやってるんですよ。これガズがやってるハニーさん、私の愛するハニーさんと一緒にやってるピアノ教室なんですけど、ここでね、 YouTube チャンネルも、これ YouTube やってるんですけど、なんと本が出版されております。めちゃくちゃ楽しくて、これウクレレやってる方だったら本当あっという間に鍵盤弾き語りもできるプログラムになってますからね。世界で一番簡単な鍵盤教室です。ぜひこれも YouTube と本の方もですね、これ Amazon でこんな風に調べてみてください。そしてですね、ガズレレでは、アプリがあります。ガズレシピという便利なアプリ、楽譜が見られるアプリなんですけど、このね、アプリの特徴は、スマホとかタブレットで見られるんですけど、自動スクロール機能とかメトロノーム機能を満載していて、もう曲がですね、かなりの曲数になってます。40曲のブロックが9ブロック、みたいな感じで、だから、もう300曲、400曲近くあって、この楽譜の特徴は簡単版だけじゃなくて、かっこいいバージョンも載っているということで、かなり、ね、皆さんご支持いただいてます。そしてこれアプリダウンロード、皆さんぜひ皆さんスマホとかね、タブレットにしていただきたいんですけど、入れるインストール自体は無料ですからね。で、中のコンテンツで有料課金もありますけれども、見やすい楽譜なんで、これはね、かなり有用だと思います。いっぱい重たい楽譜を歩かなくてもね、タブレットで見れるとかすごくいいですからね。で、あとね、そのね、楽譜だけが本当の本になって登場しております。ガズレシピの本のバージョン。こっちも Amazon で販売してますね。ぜひともご覧になってください。そしていつもガズがね、使っているこのウクレレに挟んでいる、水引き。これガズの両親が作っているね、手作り物の水引きでございます。そしてあとハニーさん手作りのこのストラップだとか帽子、T シャツとかいろんなグッズ盛りだくさん、こんな感じでね、ガズレレ公式ホームページのトップページにバナーもあったりとかするんで、ぜひね、いろんなもうグッズでね、さらにテンションも高めていったりとか、もうあっちからこっちから音楽を楽しむ要素盛りだくさんでございます。こんな感じでガズレレ盛り上がっていくぜということでございます。本日のレッスンはここまででございます。またお会いしましょう。さよなら、バイバイ、またねー。